どんでしょうか。ペタ。かわいいね。試乗してみましょうか。はい、お願いします。はい、今日は敬老の日、月曜日です。1週間前までは、6月から行こうと計画を立てていた、京丹後、高島キャンプ場に予約を入れてたんですが、週間天気予報を見て、雨という予報だったのでまたキャンセル。そして、3日前に台風16号が近づいてきてるんですけど、滋賀県の、大津市にあるディーズウッドキャンプ場に予約を入れてたんですけど、明日がピークになるということで、そちらの方も本日朝にキャンセルしました。キャンプ場の方もやめた方がいいでしょうということで、じゃあ9月キャンプ行くことできないなということで、今日は、大家さんにデイキャンプにやってまいりました。タープだけでデイキャンプを楽しみたいと思います。京丹後に行った時は、星空を久々に撮ろうと思って、今回は三脚を忘れずに、持っていこうと、もう車にずっと積みっぱなしにしてました。撮ることはできなくなりましたけど、一応三脚を持ってきております。京都のアクアさんで、和吹き、入荷しましたと Facebook で出てたんで、娘から、誕生日祝いということで、買っていただきました。もう半年以上前から予約してたよね。だけどそう、予約をしてた。入ってきてなかったよな。どうやらこのお箸の、スノーピークさんに卸してた製造元がもう手を引いたということで、ないということをお聞きしておりました。湯が沸いたかな。綺麗になりましたね。火が来ました。ピカピカです。乾杯します？乾杯しよう。はい。はい。ノンアルコール。はい、ノンアルコール。梅酒。梅酒。はい。はい、乾杯。あ、美味しい。美味しいね。うまい。フレッシュや。どうする？撮ってるよ。回してるよ。あれ？あれ。やっぱり外で食べるラーメンはなんちゃならんね。監督さん、爪飼君ありがとうございました。むっちゃ重宝しております。監督さんありがとうございます。はい、気づけて。はい、失礼します。奥様によろしく。了解です。はい、失礼します。ありがとうございます。失礼します。
い、乾杯。はい。一匹ずつでやってますかね。あまり散るとゴロゴロになっちゃう。うまいね。でもここが一番いいこと。はい、油が落ち始めましたよ。うまい。すごい美味しそう。食べれないけど食べられないのに美味しそうに見えます。美味しいよね。無理。いい感じでございます。ちょうどその見たけいただきます。山崎のグラスだね